しましょう。私のお隣、世界ジュニアバンタム級のタイトルを5度も防衛されました、ご存知鬼塚克也さんです。そしてそのお隣は日本の重量級界に初めてチャンピオンという座をもたらしました、かつての WBA のミドル級のチャンピオンの竹原慎二さんです。お二方よろしくどうぞ。よろしくお願いします。そして実況担当は TBS の石川明でお伝えしてまいります。まずは鬼塚さん、日本人同士の対決ということで本当にすごい人気になってますが。そうですね、はい、日本で最強と、ライト級最強と言われている2人がね、この世界の舞台で戦う、最高のことだと思います。そうですね、はい、竹原さんね、はい、スピードの畠山対パンチ力の坂本、はい、こういう評判ですが。そうですね、僕はまあスピードの畠山が少し分があるんじゃないかと思うんですけど。あ、そうですか、はい、はい、どういう試合になるんでしょうか。まずはチャンピオン初の防衛戦、畠山のプロフィールをご紹介しましょう。この人が畠山貴教です。26歳、23勝1敗です。スピードとテクニックを兼ね備えましたボクサーファイターです。さあ、それでは TBS の土井俊樹アナウンサーがリポートをしてくれます。控え室はどんな状況ですか。5時45分早めに会場入りしました畠山選手、かつての師リュウ・ワリュウトレーナー、それから3週間ロサンゼルスでスパーリングパートナーを務めました日本ライト級4位大島選手と口を揃えて柔らかい表情をしているようだと驚くほどの順調な仕上がりぶりです。表情がようやく引き締まったのはグローブをつけた30分ほど前、ルディ・エルナンドストレーナーから左を打ったら離れろよというヒット&ウェイの指示を送られた時でした。その直前、オリンピックの金メダリスト柔道の柔らちゃんこと田村涼子選手の激励を受けて出た言葉は、まあお茶でも飲みながら見ててくださいよ、はい、まさに必勝宣言です。わかりました。今度はチャレンジャーの4度目の世界タイトルに挑みます坂本選手のプロフィールです。29歳、身長は 170.3 センチ、右の強烈な左右のフックを持つファイターです。35勝のうち25のナックアウト勝ち。新田悦雄アナウンサーのリポートです。どうぞ。いつものように自宅から電車で午後5時にこの会場入りしました坂本選手です。その後控室は完全シャットアウトだったんですが、今ようやくその姿を見ることができました、はい、先ほどまでは円陣を組んでですね、坂本選手に対してチーム坂本一丸となって非常に大きなエールも送っていたんですが、徐々にそのチャレンジャーの表情もですね、引き締まってきています。そうですか。ようやくこの日が来たとつぶやいたチャレンジャーの坂本選手が間もなくリングに上がります。はい、史上11度目の日本人対決、畠山のスピードか坂本の強打が炸裂するか、まもなく両選手リングに向かいます。WBA 世界ライト級タイトルマッチ12回戦を行います。赤コーナー、 WBA世界ライト級チャンピオン135パウンド横浜光十所属畠山貴教、26年ぶりの WBA 世界ライト級チャンピオン、日本人4人目の2階級制覇を果たしました。6度目の世界タイトルマッチを迎えております。畠山貴教が紹介されました。世界ライト級14位、135パウンド、角井宝石ジム所属坂本博之。角井宝石ジム、福岡県田川市出身坂本博之は身長が170センチ、リーチが167センチ、実に3ラウンドまでのナックアウト勝ちが18回もあります。日本森田健、世界選手権57回目のジャッジング、日本の森田健、世界タイトルマッチのジャッジは24回目タイの大学教授ピニット・プラヤドサブさんです。ジャッジベネズエラのジャッジ25回目、ヘッス・コバさんです。そして日本のレフリー、世界タイトルマッチレフリングは10回のキャリアを誇ります。37年目を迎えましたベテラン内田正和レフリーです。
さあこの試合の主なルールなんですが、採点は10点砲、1ラウンドに3回のダウンをしますとナックアウト負けの3ナックダウン制です。4回までに偶然のバッティングで試合続行不可能な場合は引き分けで、5回以降は採点によります。5回も採点されます。さあ両者が左右に分かれまして、これから光り輝くリングの中央へ、この坂本そしてチャンピオンの畠山が飛び込んでいきます。ゴンが鳴りました。白いトランクスの坂本、オープニングヒットはいきなりの右のフックです。ショルダーブロックでこれをかまそうというチャンピオンの畠山、左の外から右のボディーブロー、いい打ち合いになりそうです。右のフック、ロングフもう一回、今度は坂本が逆に左のフックを返します。今日もまた激しい打ち合いになりそうです。鬼塚さん、はい、スリルあふれる滑り出しですね。そうですね、もう早くも全開に行っちゃってますね。すごいですね。あらかじめ予想されたこととは言いながら、右のストレート、チャンピオンの右のストレート、チャレンジャーは左のフックでこれに呼応します。ボディブロー入りました。バッティングの注意を内田レフェリーがしました。右左のフック、あーすごい、ボディブロー、すごいすごいパンチが宮下コット入っています。坂本もなかなかスピードがあり、右のストレート、チャンピオンの右のストレート、これはすごい、第1ラウンドからものすごい打ち合いです。テレビの前で日本中の皆さんが興奮されてるんじゃないでしょうか。それほど凄まじい第1ラウンドは想像を見ることができません。竹原さん、いかがですか。すごい打ち合いですね。お互いにもう闘志満々ですね。これがナックアウトは十分考えられますね。そうですね、早いラウンドのネックアウトも考えられますね。倒すか倒されるかという第1ラウンドです。鬼塚さん、はい、チャンピオンはもっと足を使ってもと思うんですが、早くも坂本の目が切れました。これが一番心配ですね。そうですね、第1ラウンドまだ1分半を経過しようというところなんですけれども、早くもチャレンジャーが額の目の横を切りました。これを見てチャンピオンは足を使ってヒッタンドで、上のボディのチャンピオン、上のフックダウンと返しました。ライトアッパー、ライトアッパー、チャンピオンのライトアッパー、左のフックがバッティングで来ました。今その右のボディーブロー、すごいボディーが入りました。もう1回、すごい、坂本が来る、坂本が来る、第1ラウンドからものすごい打ち合いです。これで世界タイトルマッチです。右のストレート、これはすごい、なんてすごい世界タイトルマッチなんでしょうか。すごい、これは本当に凄まじい打ち合いです。まさにこれはルールのある展開ではないでしょうか。すごい打ち合いが展開されています。左のフック、挑戦者の坂本、鬼塚さん、チャンピオンはもっと足を使ってもいいと思うんですが、まあ坂本選手の一発はありますからね。逆に打ち合って、かきましょうじゃないけど、早く、コンビネーションで行こうと思っていると思うんですけど、はい、今日のチャンピオンはまだコンビネーションは出ません。ライトアッパー、挑戦者のライトアッパー、ライトアッパー、坂本のすごいライトアッパーが入りましたが、畠山も本当に打たれ強い。第1ラウンド残り時間あと15秒、チャンピオンが攻める、チャンピオンが攻める、しかし坂本は左のフックでこれに投します。坂本もすごい投して左フックを返します。坂本の得意が左のフック、チャンピオンがストレートを繰り出そうというところ、坂本は左のフックでこれに応えます。坂本の目の上のことがちょっと心配です。左のフック、このあとは2秒、これ第1ラウンドが終わりました。ごめんなと最後坂本が声をかけました。それにしてもテレビをご覧の皆さん、すごい第1ラウンドでしたね。今年畠山は25歳になりました。26戦23勝1敗2つの引き分け、18のナックアウト勝ちで KO 率が 78%、 坂本の KO 率は 71% です。第2ラウンドはどういうラウンドになるんでしょうか。竹原さん、はい、第1ラウンドのご感想を伺いましょう。そうですね、畠山君がいきなり打ち合うんでびっくりしました ね、はい、もうお互いに気持ちが強いんで、まあいいと思いますよ。ただ畠山君はもうちょっとリズムを使った方がいいと思うんですけど、この距離は鬼塚さん、はい、チャレンジャー坂本の距離なんでしょうか。いや、もうお互いのもうベストパンチ当たる距離だと思いますよ。お互いがもう一番いい距離いると思います。左のフックパンチ当たってます、はい、右のフックダブルに持っていきました、チャンピオンの畠山。この距離はお互いのベストの距離だということを坂本選手しました。鬼塚さん、坂本選手はよく研究して、相手より絶対頭を上げないようにしてますね。30点も絶対視線を低く低く持ってきてます。今はデトロイトスタイルの構えをしてますね。右のガードを顎の下に、左のガードは下がり、ライトアッパー、それとミルク、ワンツースリーが入りました。連打が入りました、チャンピオン。
オン、ステップを切り返して今度は左のボディーブローです。石川さん、はい、サポートサイトです。左のまぶたの上を切ってるんですが、カットマンのルーレン・ゴメスさんはですね、ちょっと深いけれども問題はない、問題はないというふうに連呼してますね。その傷からまた赤い血が流れ始めています。坂本右のボディーブロードスーンという鈍い音を立てまして、挑戦者の重いボディーブローが入りました。さあ、ワンツー、坂本のワンツーが入りました。宇治田レフリーが両者を分けます。左のストレートから右のアッパーを入りました。今度は最後のスク、坂本のボディーブローは脱臼でかわしています。左のストレート、チャンピオンの左のストレートがひたたか坂本の顔面を捉えました。ステップアウトをして、その後は左のダブルライトアッパーです。チャンピオンのライトアッパー、右のフック、坂本の顔がグラッと横になりました。その後は坂本のサインのフック、得意のサインのフックで坂本が攻めていこうというところ、ライトアッパーチャンピオン、いいパンチの試合です。ライトアッパー、チャンピオンのライトアッパーがありました。ハドリが右のフック、切り口を取られる両者、ライトアッパーの試合、右のフック、坂本右のフックを切りましたが、坂本が取った左のフックを返しています。この打ち合いがどっちが有利かということは全く分かりません。いい打ち合いが続いています。第2ラウンド2分15秒を経過しています。右のフック、水口を狙うようにチャンピオンの右のフック、またボディーブロー、これが後から効いてくるはずです。右のストレート、ライトアッパー、ライトアッパーからスラッサー、右のフック、離れ際、今まで何発のパンチが当たっているんでしょうか。バッティングの注意をチャンピオンがしました。左右のフックは脱臼でかわしています。またまたデトロイトスタイルから坂本がパンチを出そうというところ、左の目の上の傷がちょっと心配です。坂本、ワン、ツー、スリー、フォー、4発のパンチを連打しました挑戦者の坂本です。すごい試合になりました。予想にたがわぬ大変な試合になりました。最後のフック、坂本グラッときた、坂本グラッときた。竹原さん、今のパンチいかがですか。良かったですよ。はい、働きはチャンピオンのいいストレートが伸びていきました。これは大体のストレート、これ大難度が待っています。本当に疲れます。ベジムの関会長は、坂本と試合をさせてやりたい、モンタイトでもそれは大きな舞台なんですけれども、そしてそれに金城花を添えるのが世界チャンピオンのベルトなんです、豪華な衣装なんですと言って世羅の戦の前話してくれました。そのベルトをつけての今日のリングです。チャンピオンの畠山貴教、第3ラウンドが始まりました。しかし鬼塚さん、これだけすごい1ラウンドからの打ち合いの世界大会といますのは、はい、ちょっとないですね。そうですね、逆に日本人同士だからこそこれだけすごい試合になってるのかなっていう感じがします。お互いもう本当に闘志むき出しで、ね、最高の状態でもう来てると思います。本当ですね。坂本が初めて計量前にリミットを割ったということを知りました。チャンピオンの畠山、坂本さんがベストコンディションにリングに上がってくるならば、僕もエチケットとしてベストコンディションにリングに上がらなければいけません、だからこそきっといい試合になると思いますと、こういう話をしてくれました。チャンピオンの畠山、右のストレート、いいストレートです。さて、竹原慎二さんにも同じ質問をしますが、はい、1ラウンドからこれだけ打ち合うのは珍しいですね。そうですね、本当もう一度一度ぶつかり合いですね、はい、これはもう本当気を抜いた方が負けますね。そうですね、はい、畠山でもこの戦い方はいいと思いますよ。はい、右のフックがチャンピオンです。右のフック、堀塚さん、はい、坂本のこのボディーブローは後になって効いてくるんじゃないですか。そうですね、これだけ強いパンチをよく連打できますね。ねえ、すごい練習やってると思いますよ。ボディーブローライトアッパー、手数がよく出ます。坂本、これまで3度の世界タイトル挑戦はいずれも惜しいところでベルトを逃しています。坂本、その執念をかけるように今日は序盤から飛ばしていきます。ライトアッパー、畠山のライトアッパー、クリーンヒット。石川さん、はい、チャンピオンサイドは2ラウンドが終わった後に、なんでそんなにリスクを負うんだと、ルディ・エルナンデス・トレーナーがかなり怖い表情で話しました。打ったらとにかくガードを上げて、常に左を出して、左を打ったらサイドに動いてから右だという指示を出しています。ワン・ツー・スリーと入りました、チャンピオンのパッチ、ライトアッパー。そうですね、ルディ・トレーナーが言うように、ちょっとチャンピオンはリスクを負いすぎます。そんな印象も出ます。チャンピオンのイーバントが入りましたが、坂本がストレートを1回2回とついています。しかし、あー、右のストレート、右のストレート、チャンピオンの畠山大ノールというように坂本がグローブを合わせました。坂本は今度は左右のフックでこれに応えます。右のフック、チャンピオンの右のフックです。ニュートラルコーナーにチャレンジャーの坂本が詰まりました。今度は坂本すごいバッチ、これはちょっとロードロー気味、
メニューフがチャンピオンです。しかしこれだけ強いパンチを受けて倒れない畠山も本当に打たれ強い、すごい試合です、強烈な試合です。こんなすごい世界タイトルマッチは私見たことがありません。すごい打ち合い、青いトランクスがチャンピオンの畠山です。白いトランクスボディービルを負った挑戦者坂本博之。ここで第3ラウンド終わりました。まだ両者全くの互角と言ってもいいんじゃないでしょうか。さん、これまでどっちが打ち勝ってますか。いや、もう一進一退で、いいパンチ当てたらその打ち終わった後にちゃんと畠山選手は返してるし、もう本当にいい試合になってると思います。竹原さん、いかがでしょう。そうですね、もうお互い一進一退でもう一緒ぐらいですね。全く分かりませんよね。第3ラウンドの終盤の両者のパンチをご覧いただきました。ジェイク、すごいフックですね。それでも坂本は倒れません。左のストレートをつきました挑戦者の坂本です。スタミナでは畠山の方があると思うんですが、畠山はガンガン出ていきます。畠山君は無理して足止めて打ち合っちゃダメと思いますね。ああそうですか、はいはい、やっぱスピードがあるんだから、やっぱスピードを生かして戦ったことになりますね。ですからトレーナーのルディさんは、はい、なんでそんなリスクを犯すんだということを言うんでしょう。ライトアッパー坂本と言いました。坂本がライトアッパーと言いました。その後は最後突きボディへ、畠山が2人の服を張りました。ライトアッパーチャンピオン、これもどっちが打ち勝っているのかわからないというパンチの応酬です。ライトアッパーはゴムを軽くしました。スワーターチャンピオンの右のフック、北田がテントの当たりをヒットしたんですけれども、坂本全く動じません。右のフックを打ち下ろしていきました。チャンピオンの畠山貴則、すごい打ち合いです、すごい打ち合い。ライトアッパー左のフック、チャンピオンが切りました。スワーター畠山は坂本の左の打球を切りました。すごい打ち合いです。左のフックダブル、チャンピオンが左のフックダブルと切りました。まだまだ両者全く互角でしょうか。ニュータルコーナーを背にしておりますチャンピオンの畠山がロープを使って右にステップを切りました。ライトアッパー、その後は右のストレートを振り下ろしました。チャンピオンの畠山貴則、ステップを左右に切りながら畠山が左に回っていこうというところで、挑戦者が左のリーチを1回2回伸ばしておりますが、パンチを出しておりません。ワン・ツー、これはちょっと遠すぎました。左のフックは挑戦者の坂本貴則です。さあライトアッパー、チャンピオン、チャンピオンがライトアッパーを下しています。その後は左右のフック、このラウンドはチャンピオンのパンチが的確に相手の顔面を捉えています。右のストレートはダッキングでチャンピオンを返しました。竹原さんがおっしゃるのはここら辺ですね。そうですね、はい、足を使い始めましたね。相手のパンチを外して打つ、これがいいですね。この戦いが畠山が足を使うとほとんどパンチは届かないような状態。ここで内田レフリーがコンディションドクターに傷を見せます。現在第4ラウンド、まだ大丈夫だとは思うんですが、内田さんは念には念を入れて傷を見せているんではないでしょうか。はい、思い出すのは鬼塚さん、あの世羅の戦ですよね、はい、坂本ね、傷をね、竹原さん、はい、ドクターに見せられるとボクサーは焦るそうですね。そうですよね、もう不安で仕方ないと思いますよ、はい、さあ、はい、チャンピオンが攻めていきます。その後はチャンピオンが左ネットを食いました。いいパッチが入ります。坂本ロープに詰まります。坂本をライトアッパーのチャンピオンが追い上げていきます。ここでブレイクです。内田レフェリーが割って入りました。その後はボディーブロー、坂本すごい、坂本が勝負をかけます。ワンツー、坂本が勝負をかけ始めました。第4ラウンド残り30秒ぐらいでしょうか。ロスタイムがありますので、右下の予定はあまり参考にはなりません。チャンピオンが2人のストレートを切りました。ワンツー打った。さあここはチャンピオンも打ち合っていきます。すごい打ち合い、すごい打ち合いになった。また第1ラウンドと同じようにすごい打ち合い。2人のフック、これはグローブの上からです。最後のフック、さあ3発当たった。すごい試合、もうこれ以外の言葉を見つけることは私はできません。畠山は言います。ライト級は世界中のボクサーの中で最も平均的な体のサイズで選手が一番多いクラス、だから僕はこのライト級に誇りを持ちます。デビュー以来ずっとライト級で育ってまいりました白いトランクス、挑戦者の坂本もそれは全くないでしょう。はい、ボス、試合が中盤に入ります。石川さん、坂本サイドです、はいはい、4ラウンドのドクターチェック入りましたよね。
あの結果なんですが、左まぶたの上で幅は3センチ、そんなに深くはないというドクターの話なんですが、はい、ただまた当たればわからないという話をしています。怖いですね。それは鬼塚さん、いかがですか今のリポート。消化不良だけはなってほしくないですね。もう精一杯やらせたいですね。そうですね、はい、竹原さん、コミッションドクターに傷を見せた後の坂本は、はい、まさに勝負をかけましたね。そうですね、はい、頑張ってもらいたいですね、お互いに。相変わらず坂本の左の目の上からは血が流れています。セラの線で切ったのは左の目の下と右の目の上でした。コミッションドクターによりますと、もともと腫れやすい体質だということは聞いております。チャレンジャーの坂本博之、いいパンチが入りました。ナイスですよ。右のストレートは両者ともダッキングでこれをかわしています。チャンピオンが足を使っています。ボディーブロー、チャレンジャーの坂本、リングの中央です。両者の汗が飛び散っています。同じ打ち合ってても坂本選手は思いっきり握って、畠山選手はよくスナップの効いたパンチ打ってますよね。ああ、そうですか。でも切りやすいと思います。なるほど、はい、重いパンチと切れのいいパンチということになるんでしょうか、はい、ライタッパー、チャンピオンの切れのいいライタッパー入りました。その後はチャレンジャーの右のストレート、左は当たらなかったんですが、右のストレートはしたたか顔面をヒットしました。チャレンジャーの坂本の切れのいいいいストレートです。しかし竹原さん、今日は坂本のボディーブローがよくチャンピオンの腹を捉えてますね。そうですね、よく研究してますね。これです、これです、はい、左右の服が入りました。クライドストレート、チャンピオンの左のストレートを捨てた。ビュンときた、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 坂本がグラッときましたけれども、坂本も打たれ強い、坂本も打たれ強い選手です、はい、左右の服、チャンピオン右のストレート、チャンピオンの右のストレートです。まだ両者ダウンコースありませんが、このラウンドちょっと坂本が、竹原さん、グラッときましたか。そうですね、少し効いたみたいですね。ライタッパーは挑戦者、そのあと花火は2人の服を打ちました坂本です。でも畠山君は油断したらまずいですよ。ライタッパー、坂本のライタッパー、チャンピオンは左のストレート1回ぐらいでつきました。3回右のストレート、このコンビネーションはいい、このコンビネーションが面白いように当たります。チャンピオンのコンビネーション、これがなかなかいい、足を使っています。チャンピオンの畠山、フライドフック、偉大のフックです。ライタッパーはチャレンジャー絡みですが、ちょっと鬼塚さん、坂本のパンチスピードがなくなりましたね。そう、これだけ一番だからね、強いパンチ振りてきたらね、また使えないと思います、はい、チャンピオンの右のストレート、どこまで効いてるんでしょうか。坂本全く動じない、すごい打ち合いだ。本当に驚きます。すごい試合です。人気復活の起爆剤ともいえる今世紀最後のこの日本人対決の世界戦、世紀の一戦にふさわしいベストファイトになっています。ラウンド6、さあ第6ラウンドが始まります。チャンピオンの畠山、25歳、ボディーブローが本当によく入ります。今日の坂本博之、ライトアップは2を切りました。離れ際右のストレートチャンピオン。しかし鬼塚さん、はい、派手な打ち合いですが、はい、しっかりとした技術に裏打ちされた打ち合いだけに見応えありますね。そうですね、お互いにもここまで来た作戦、練習の成果がもう出てる、もう限りに出てる試合になりましたね。竹原さん、はい、両者がきっちりとベストコンディションに仕上げて今晩のリングを迎えたのがよくわかりますね。そうですね、もう本当に最高の試合ですね。最高ですね、はい、いやこの試合に勝った人が年間の最優秀選手になるでしょうし、これまでのところまず今年のベストバウトは間違いないところでしょう。ボディーブローは合わせスピードかわされました。挑戦者の坂本博之、左フック下中、左のフックを食いましたチャンピオンですが、畠山も本当に打たれ強い。ボディーブローでチャレンジャーが攻めていきます。鬼塚さん、このラウンドはチャンピオンちょっと休んでいますか。いや、もうちょっと展開を変えて足を使って簡単に打てると思っていると思うんですけど、ロープに詰まりました挑戦者、はい、どうぞ。その赤コーナーの指示なんですが、足を使って相手をこっちに呼び込めた、自分の距離まで持ってこさせることにこの足を使う意味があるようです。なるほど、足を使うのはそういうことですか。
自分の距離に誘い込もうというチャンピオン。カウンター大津は得意です。果たして誘い込むことができるかどうか。チャンピオンボディーブローは挑戦者です。左のフック、チャンピオンが離れてきた。2フックを放ちました。ライトアッパーが急を切った。ボディーブロー、左右のボディーブローです。当然サラストレーナーの指示があるんでしょうが、勇気がいります。このボディーブローライトアッパー入った。挑戦者着々ライトアッパー入ります。左のフック、場内大変な声援です。チャンピオンへの声援、坂本への応援がブレンドされまして、場内はものすごい大歓声です。チャレンジャーはボディーを、そして挑戦者ボディーを打った後、チャンピオンの右のストレート一発リアスターを打ちました。ソアター右のフック、もう一回チャンピオンの右のフック、下高下井の顔面を捉えました。坂本はしかし打たれながらも前へ出てまいります。この侮辱とも言えるボクシングスタイルが坂本の真骨頂です。またボディーブロー、いいボディーが入ります。すごいですね。ビビロック、あっという間にこのラウンドも終わってしまいました。まだどちらが優位かということは全く得ないんではないでしょうか。ライト級の外国人チャンピオンに日本選手は柔道挑戦しまして、ガッツ石松さん、畠山貴教選手がタイトルを奪取した以外全て敗れていますが、ナックアウト負けしなかったのは坂本ただ一人、他は全てナックアウト負けでマットに沈んでいます。これはチャンピオンの畠山貴教、飛び出してきました赤コーナー。これを待っていた白いトランク、挑戦者の坂本です。右のストレートを打ち下ろしましたチャンピオン。しかし竹原さん、この打ち合いはどこまで続くんでしょうか。そうですね、最後まで続くと思いますよ。もう意地と意地のぶつかり合いですからね。鬼塚さん、試合は折り返し点を過ぎましたけれども、はい、ボクサーは今どんなことを考えるんでしょうか。いやもう多分この時点でも何も考えてないと思いますよ。もう体が勝手に動いて、もう無心で戦っているだけですか。無心で戦っていると思います。まあ畠山選手の方がちょっともう切り替えをしていこうと意識していると思います。はい、コーチの切り替えが良くなってきたと思います。鬼塚さんがよくおっしゃっておりましたけれども、チャンピオンという肩書きはリングの上では戦ってくれないし、はい、戦えば戦うほど臆病になっていくんですということをおっしゃいましたけれども、はい、今日のチャンピオンはそこら辺は全く見せませんね。そうですね、本当にもうなんですか、地に足ついた、2人とも地に足ついた、いい戦いだと思います。そうですね、はい、そして竹山さん、はい、坂本がこれだけうまいボクサーに変身しているとは思いませんでした。そうですね、よく研究してますよ畠山君のことを。やっぱりあの世界ナンバーワンと言われるイスマイル・サラストレーナーの力というのは大きいですね。大きいですね、やっぱり。左のストレート1回2回3回とついた後は左のフックです。ロングフックが軽くチャンピオンのチンを捉えました。スラーター右のストレート軽く引ってしまって、ワン・ツー・スリーとマッチが出ました。いいコンビネーションが出ました。挑戦者の坂本です。その後は得意の、今日得意のボディーブロー、もう一回。しかしこのボディーブローをよく耐えます。畠山貴教、このボディは本当普通の選手は嫌になるでしょうね。ライトアッパー、挑戦者坂本のライトアッパー。その後は右ロック、チャンピオンの右ロックを見つけ出しました。またデトロイトスタイルにスイッチをしました。チャレンジャーの坂本です。離れ際2人の引き軽く捉えました。右のストレート、チャンピオン持っていきます。ロープに捉えました挑戦者。しかしまだ疲れている風は全くありません。逆足から右のストレートを打っていきました。このパンチでセラノをダイブラウンド倒したことがあります。ボディブローの打ち合いです。ちょっと体が回った、ちょっと体が回った、ナイスボディですね。挑戦者が今のボディブローを切って、ちょっと背中が大塚さん曲がったのが気になったんですけれども、そうですね、いいヘッドボディが入りましたね。レバーに入りましたね。左の2チャンピオンです、はい、どうぞ。このラウンドはそのボディ打ちを徹底しろという指示が出ています。特にこの挑戦者にはかなり効いているというふうに見ているのが赤コーナーです。ローブローです。ローブローに当たってチャンピオンがちょっと痛そう。これはロスタイムです。第7ラウンドが終わろうという、本当にあともう10秒切るか切らないかというところでローブローがありました。両者がグローブを合わせたところで第7ラウンド終了のゴングが鳴っています。同い年の国民的英雄山田ちゃんもリングサイドで観戦しております。山田ちゃんは
坂本さんも福岡の出身だし、私はどっちを応援したらいいんでしょうかと言っておりました。赤コーナーがチャンピオンです。そして青コーナーがチャレンジャーの坂本博之。畠山は青森の出身、山田ちゃんと同い年の25歳、坂本は29歳。しかし今日の坂本選手のスタミナも、それから畠山の打たれ強さも、鬼塚さんびっくりしますね、はい、そうですね。もうここまで来てもチャンピオン挑戦者じゃないですよ。もう2人ともチャンピオンですよ。本当にいいもうコンディションで持ってきてると思います。いいことをおっしゃいますね、はい、本当ですね。右のストレート、畠山の素晴らしい右のストレートです。その後は左のボディを2発、ボディを持っていきました。アッパーカットを2発持っていきました。その後はワン・ツー・スリー・フォー、左右のフックです。ライトアッパーチャンピオン、ライトアッパー挑戦者、ライトアッパー、はいどうぞ。あ、青コーナーサイドです。あのこちらのサイドからですね、キューバスタイルを貫くという話が出ていますね、はい、あの坂本も左に下げますよね、はい、あれがキューバスタイルというんですよ、はい、攻防一体、特に防御につながるから、さらにスライダーそれを出すという話をしています。はい、ボディーブロー、これはチャンピオンが打っています。ライトアッパー、チャンピオンがライトアッパーを打とうというところ、内田レフィーが負けます。アナエビが挑戦者、坂本のボディーブロー、背中がチャンピオンの右のストレート、右のストレートを引っ張っていました。挑戦者の白いトランクスの坂本です。向こう側チャンピオン、背中が坂本、その体が入れ替わりまして、右側がチャンピオン、今背中です。画面向こう側に坂本が行きました。右のストレート、スライダー振り下ろすような右のストレートをもう一発打ちました。左のフックはバッティングでかわしています、チャンピオンの畠山貴則。しかしこれまで何百発のパンチを両者打っているんでしょうか。 WBA の世界ライト級タイトルマッチ、右のストレート、チャンピオンの畠山、いいパンチなんですが、本当にまるで足に根っこが生えたような感じ。坂本も畠山も倒れません。右のフック、チャンピオンの強烈な右のフック、もう一回チャンピオンの強烈な右のフックが入りました。いやもうこれだけのパンチをもらって倒れない、あのぐらつきもしない坂本選手は、もうすごいやっぱり足腰鍛えてると思います。そうですね、地道なトレーニングにうらつきされてると思いますね。チャンピオンの左右のフックを攻めていきます。右のストレート、すごい右のストレートが入った、もう一回リングの中央、チャンピオンの右のストレート2回3回と入りました。そして最後のフックはチャンピオンバッキングでかわしています。右のストレート、これでも倒れないかというような感じで、チャンピオンの畠山が3発4発と右のストレートを打ち込んでまいります。うわ、打たれ強い坂本です。竹原さん、はい、私は今実況しながら、これがプロのタイトルマッチなんだなと思いながら実況しているんですが、そうですね、この試合は特別強いですね、本当もう。これが世界タイトルマッチです。チャンピオンが攻める、チャンピオンが攻める、グラッときた、坂本危ない、坂本危ない、坂本危ない、チャンピオンチャンス、チャンピオンチャンス、グラッと、このゴンが割りました、ゴンが捨てられました。挑戦者の坂本博之、第8ラウンドが終わっています。はい、終盤はちょっと挑戦者坂本がグラッときたような感じがありましたけども、いかがなんでしょうか。まあ、モーションがない右ストレートからね、コンビネーションがよく決まってますね。やっぱ多彩ですよ、ね、攻撃が多彩です。そうですね、はい、スナップの効いた力抜いたパンチなんでね、やっぱ力残ってると思います。チャンピオンが飛び出していきます。坂本の目の下の傷は、名カットマンルーベン・ドレスさんの治療によりまして血は止まっています。ホールドの注意を内田レフリーがしました。チャンピオンダブルで持っていきました、パーカット。今回は右のストレートと左のアッパーカットが得意なパンチです。チャンピオンの畠山貴則、坂本が追っていきます。左右のストレートはダッキングでチャンピオンかわしています。左のストレート、軽くスナップの効いたパンチをもう一回出しました。これですよね、鬼塚さんがおっしゃるのは。いいジャンプですね、はい、スナップが効いたいいパンチです。しかし竹原さん、今日のこのボディーブローは坂本素晴らしいですね。そうですね、畠山君もよく耐えてますよね。サイドフック、チャンピオンが切りました。サイドフックをチャンピオンが切ってますが、ここはチャンピオンも休んでいる感じです。畠山君は狙ってるんじゃないですか、これ何かを狙ってますか。狙っている、狙っているカウンターを、はい、はい、石川さん、今のお話の通り、はい、ゴーサイン出ました。さあ、ゴーサインが出たというのはチャンピオンの方でしょうか。右のストレート、右のストレートを打っていますチャンピオン。ボディブローは挑戦者です。右のストレート、もう
回ライトアッパー、スライダーリードを引く坂本が狙ってきた、坂本が狙ってきましたけれども、左右の手を出しています坂本、ボディーブロー、ボディーブローの試合です、ライトアッパー入りました、左のボディーブロー、ジャンプでライトアッパーリードを引く、左のキックが入りました、何発入ってるんですか、左のキックが絡み、左のキックが絡みです、坂本が左の耳からも出血しています、坂本の左の耳からも血が出始めています、壮絶な試合になりました、逆足からメルフックを出しました、チャンピオンメルフックをダブルで持っていきました、今度はボディーブローです、左のフック、挑戦者が左右のフックを振るっています、右のストレート、この打ち合いですとチャンピオンの方は冷静に見ていると、そんな感じがありますが、水野どうなんでしょう、そうですね、はい、右のロングフック、チャンピオンのロングフック、うん、このラウンド9ラウンド2分10秒経過です、ライトアッパー入りました、向かい入った、ボディーブロー入った、しかし挑戦者をボディーブローを繰り出しています、集音マイクロフォンが両者のものすごいパンチの音を捉えています、重いパンチです、坂本選手のスライダーはこれだけ打たれて防戦プレーにならないところですね、絶対打ち返しますね、すごいです、これだけ打たれながらもよく耐えています、耳の中を置き左の目尻も切っています、挑戦者の坂本、左のキック、両者打ち疲れが本当に出なければおかしいくらいなんですけども、よく耐えています、これも練習量の賜物なんでしょう、チャンピオンになっている、狙ってきた坂本、狙ってきた、チャンピオンになっている、チャンピオンになっている、畠山のチャンス、畠山のチャンス、しかし坂本の左右のキックでこれに呼応します、左のキックが入りました、チャンピオンのライフック、ここで終わりました、このラウンド第9ラウンドが終了しました。大西塚さん、ものすごい打ち合いがありましたね、はい、いやもう本当感動もんですね、すごい試合だと思います、すごいですね、竹原さん、はい、このラウンドあたりはチャンピオンが取ってますね、そうですね、はい、坂本さんもこのラウンドは効いてると思うんですけど、もうプライドだけで立ってるんじゃないですか、気力だけでね、はい、チャンピオンが弾かれたように赤コーナーから飛び出してまいりました、フェイントをかけますチャンピオンの畠山、坂本には一発がある、ビールを取れた、チャンピオンのランク、ここでタオルが投げ込まれました、しかしカウンタースイーバス、タオルが投げ込まれましてテクニカルナックアウト勝ち、チャンピオン畠山貴教、見事ナックアウトでタイトル防衛に成功しました、坂本が4度目の世界挑戦、今日もまたマットに沈んで散りました、畠山強烈なコンビネーション、ワンツーの右のストレートが綺麗に相手の顔面を捉えまして、まるでスローモーションビデオを見るように坂本が散っていきました、すごい試合でした、これまで何百試合何千試合というプロのファイトを見てまいりましたけれども、これほど壮絶な試合というのはそうそうめったにあるものではありません、すごい試合でした、見事な試合でした、ファンを楽しませてくれて感動させてくれた坂本に、そして畠山に感謝をしたい気持ちでいっぱいです、10ラウンド開始直後素晴らしいワントゥーが入りまして、畠山貴教見事なタイトル防衛です、一方敗れた坂本博之まだ起き上がることはできませんし、まだここは起こしてはいけません、勝負の世界は非常です、光が当たるチャンピオンの横ではまだ坂本が横たわったままです、素直な感想を言わせていただくならば、坂本かわいそう、あまりにもかわいそう、素晴らしいファイトを展開してまいります坂本が、今日もまた涙を飲みました、竹原さん、はい、最後の最後まで坂本の一発が当たればどうなるか分からないという展開でしたもんね、そうですね、はい、本当坂本さん負けたけどよく頑張りました、ね、しかし鬼塚さんも途中でおっしゃいましたけれども、坂本はあれだけパンチをもらったら絶対疲れているはずだと、はい、あそこまで持たせたのは気力なんでしょうね、そうですね、もうなんか戦前男の戦いっていうふうに言われてましたけど、もう本当選手のかけた戦いでしたね、もう坂本選手は本当によくここまで耐えて頑張ったと思います、そうですね、はい、ご参考までにここまでの数字をジャッジの3人の数字を申し上げますと、森田さんが88対84で畠山、そしてタイのプラヤットさんが88対84で畠山、
そしてもう一人のベネズエラのヘッス・コバさんが87対85で畠山ということで、やはり9ラウンドそれから8ラウンドあたりの構成が効いたんでしょう。畠山がリードを奪ってこのラウンドまで来たわけです。後半坂本博之が立ち上がりました。畠山が嬉しそうに場内満員のお客様に応えています。ただいまのノックアウトタイムの発表です。10ラウンド18秒10ラウンド18秒畠山選手のノックアウト勝ちでございます。さあインタビューです。それでは初防衛に成功しました日本人対決を制したチャンピオン畠山貴教選手です。おめでとうございました。どうもどうも。史上稀に見る壮絶な打ち合いでした。はい、坂本選手がやっぱり坂本さんが頑張ったおかげで、こういう結果に、もう僕も、もう一つ間違ったらやばいパンチ何回もあって、本当途中で何回もやばかった時あったんですけど、それでもやっぱりまあなんとか頑張ってね、根性だけは負けたくないと思って、けど坂本選手も僕に負けないくらいもう僕以上の根性あってなかなか倒れてくれなくて。やっぱ強かったです。もう二度とやりたくないですね、1ラウンドから打ち合っていた狙いは、まあやっぱり打ち合いで僕は力発揮するタイプなんで坂本選手でやろうと、まあパンチ あるから中入るの怖かったですけど、まあけど怖かったじゃ何もできないんで、まあ、勇気を出して中入っていって打ち合ったんですけど、それにしても打っても打っても倒れない相手でしたね、はい、やっぱり世界レベルの打たれ強さと世界レベルのタフネスを打たれ強さと世界レベルの精神力を持った選手で本当すごい選手でしたね。フィニッシュパンチの感触は、まあすごいありました、はい、これで夢の日本人対決制しました、はい、そして2敗9制覇のこのベルトも守りました。さあ次の夢何です か, かありませんね。もうこれが、まあ最後のつもりで今回も頑張ってきたんでちょっと分かんないですね、まあ、これから考えて決断したいと思います。今坂本選手下がりますよ。畠山さん頑張りました、はい、ではこの集まってくれました大観衆、畠山選手がまた次に上げてくる花火期待してますよ。はい、今日はこんな広い会場にたくさんの人が平日にもかかわらず、ね、集まってくれて本当に感謝してます。また、面白い試合見せますんで、もしやるときは必ず見に来てください。お願いします。防衛に成功しました畠山貴教選手でした。いやテレビをご覧の皆さん、もう本当に何分前まで死闘を演じていた選手とは思えないように冷静な声量、そしてトーンで話をしてくれました。防衛に成功した畠山選手にこの後コマーシャルの後、はい、放送席に来ていただきまして、竹原さんそれから小塚さんともどもお話を聞いてみたいと思います。それではコマーシャルをご覧ください。どうぞ。はい、坂本選手が通路を下がっていきます。畠山の技術とスピードは認めます。でも僕はそれを打ち砕くパワーがあるはずですと言っていたんですが、坂本選手が帰っていきます。さあ放送席にはチャンピオンの畠山貴教選手が来てくれました。はい、放送席畠山選手です。おめでとうございました。ありがとうございます。しかし坂本さんも本当にあなた今リング上でお話されておりますけども、すごい選手ですね。そうですね。まあけど僕としては坂本選手は僕の相当いいパンチ入ってもね倒れないと思ってたんで、心構えが最初からもうものすごくタフで化け物みたいな人だと思ってたんで。ああそうですか。はい、僕はけど全然諦めないっていうか驚かなかったですね。あのくらいは当たり前だと思ってます。はい。はい、坂本さんは気持ちが強い選手、ファンの立場で見ても好きなタイプのボクサーです、はい、パンチ力は文句なしに世界のトップレベルです、そうおっしゃっていたんですけども、はい、その世界のトップレベルのパンチにあなたもよく耐えましたね。そうですね、まあ、試合前結構スパリングやって、はい、打たれ強くなったのかもしれないですね。いや本当ですね。それではですねもう一回恐れ入ります。コマーシャルをご覧いただいた後
あの運命のものすごいワンツーフィニッシュのブロー VTR でご覧いただきたいと思います。